きりの夜闇連れ出し
の前見て歩かなきゃ。本当にごめんなさいお兄さん、僕がちゃんと気をつけてればよかったんですけど。わあ、お兄さん優しいんですね。ほらピポ、許してくれたお礼を言い。あ、泥がついちゃった、ごめんなさい。いいえ、悪いのはこっちですから。それじゃあこれで。お兄さん、さようなら。留学生の人が住んでいたんですけど、